わかってる欲しいんでしょ、あてやかなこの唇、やわな男たち引き寄せる、息を飲むほどに甘い蜜、わかってる欲しいんでしょ、二度見するこの体、汗はむまじ一人歩けば、みたらな視線が絡みつく、ねえ何を期待してるの、そのうちじゃなくて今すぐがいいの、大人の恋に焦がれて、見た目よりも残るあどけない心だけが先走る、青いつぼみのまま大人ぶる、わかってる欲しいんでしょ、刺激する私のすべて、冷めた瞳まで見ようする、いつかは花になる、あまりにす優しいだけの言葉じゃなくて、心でつながりたくて、ありきたりなメイクじゃ隠せない、憧れだけ夢を見る、あなたの前でまた大人ぶる、そのうちじゃなくて今すぐがいいの、大人の恋に焦がれて、見た目よりも残るあどけない気持ちだけが空回る、私を見つけて、優しいだけの言葉じゃなくて、心でつながりたくて、ありきたりなメイクじゃ隠せない、憧れだけ夢を見る、まだ見ぬ恋路を追いかけて、追いかけてまた大人ぶる。皆さんこんにちは、小関のラジカセです。ぜひチャンネル登録、各種 SNS のフォローお願いします。先日の動画でこんなコメントをいただきました。本曲より先に小関さんで聴くことが多いので、小関さんの曲という錯覚に陥ります。最近のアイドルでお気に入りいますか？ヒロミンさん、ありがとうございます。それね、小関のラジカセあるあるのようです。本家の曲もね、めちゃくちゃ素晴らしいので、ぜひ後からでも聴いてみてくださいね。そして質問ありがとうございます。最近のアイドルでお気に入り。僕はこれまでアイドルにハマったことってないんですよね。兄と妹がいるんですが、兄は昔一時期モーニング娘。にハマってたりとか、妹が一時期嵐にハマってたりとかはしたんですけど、今回昭和フォークにさせていただいた新しい学校のリーダーズさんは、もともとね、昭和レトロ感を前面に出したダンスアイドルグループで、原曲を聴いた瞬間、これは好きだわってね、声に出して言っちゃうぐらいすごい好きでした。これからもしかしたら普通にハマるかもしれないですね。あとアイドルと言っていいのか微妙ですが、中学生ぐらいの時にガールズバンドのゾーンにちょっとハマってました。ベースの舞子さん推しでした。皆さんいつもコメントありがとうございます。また質問などもお待ちしてますね。